はい、皆さんこんにちは。スーパーソーラービデオチャンネル、いつもご視聴ありがとうございます。チャンネル登録よろしくお願いします。それで今日はですね、ルーフ関係のですね、ギシギシ音ですね。後ろの方から聞こえてくるパケットトレイ周辺、それからこのルーフのつなぎ目あたりからですね、聞こえてくるギシギシ音対策、これについて、説明していきたいと思います。